が東京駅に戻ってきよったで。遠くまで行って帰ってきてご苦労さんでしゅ。次の運転手さんがもう待ってはるんやな。この前は新幹線の運転手さんのお仕事を見てきたの。新幹線は運転手さんと ATC という信号のおかげで走ってるんやったな。信号よりもスピードが出ていると自動的にブレーキがかかる仕組みですね。さよう。今日はそんな新幹線の安全をたくさんの人が見守っておる秘密の場所を見せてやるぞえ。秘密の場所？それはどこでしょうか。ここだのだ。新幹線総合指令室。何十本もの新幹線の交通整理をするところだのだ。この人たちは指令員さん。東京から博多までの線路をみんなで見守っておるのだ。この黄色いランプは何でしょうか。ランプ1個が今走っている新幹線1本を表しておる。そうでしょうか。このランプが東京から博多までの間にいっぱいついておる。これほどたくさんの新幹線が走っておるということだのだ。指令員さんたちは電話で運転手さんとお話をすることもできる。だから運転手さんは走っている間も一人ぼっちじゃないのだ。すごいな。普通についつい走っておるように見える新幹線なのだが、旅の途中ではいろんなことが起こる。そんな時に頼りになるのが指令室の人たちなのだ。なるほど。新幹線は1日285本も走っておる。これに乗るお客さんは36万人。そんなに？えらいこっちゃ。